明治数学教室第1469夜の予告でございます。数学好きの物理音痴による物理セミナー8。力学5、運動方程式の積分について2と題してお送りする所存でございます。1469回は集合一層のつもりだったんですけれども、スケジュールの都合で、物理を先にやることになってしまいました。はい。勉強が間に合わなかったんですけどね。はい。というわけで、この後すぐに、配信いたします。今日無理かな。今日これ一本になるかもしれません。はい。では、この後すぐです。こうご期待。